はいどうも、そこでミーネットです。さあ、中古で買った飛び出せ動物の森に神データは存在するのかしないのか、夏休み特別編、10万円分シリーズ、続きやっていきたいなと、おやすというわけでですね、まあ、10万円分シリーズが始まって5日目が経つわけなんですけれども、まあ、今のところ神データは出てきてないんですが、探していきましょう。あ、大丈夫だ。うお、しかもアップデートされてる。いいじゃないですか。葵、ソータ。上の名前が葵で下の名前がソータだったりするんかな。よし、というわけで、ああ、思った以上に家がでかくてビビったぜ。さあ、やっていきましょう。二つですね。母と、マリー。マリー。寂しい、葵ちゃん。とうとう引っ越しの日を迎えましたということで、引っ越しですね。母からの手紙を読んでいきましょう。オッケー。ちょっとなんか思った以上に、家がでかくて、びっくりした。金のじょうろを持っている、エグザイル村。エグザイル村。二つエグザイル村がありますね。で、なんかすごい良さそうな、おばあちゃんの野菜、木の階段、マイデザあるけど、全然使ってなかったのかな。普通にこのマイデザの感じを見たら、神データなんじゃねって思っちゃったけど、ダンディーな帽子を、女の子の娘に送ってくんのか。青家、美容院、おしゃれなパーマかけたのに、父さん真顔で寝癖直せよ。もう隠すしかないわ、母。ちょっと悲しいな、それ。一旦村一周しようぜ、これ。こんなに素敵なマイデザがたくさんあるのに、使ってないのは、あれですね。なんかもったいない気はしますが、いやそれにしても村の地形、結構独特じゃない？この感じ。川の回り方が結構独特ですね。それにしても、うわー！まず落とし穴にはまっていく。この地形でも初めて見たな、中古の飛び盛りやってきて。まあまあ似たような地形はたくさんあるけど、こんなに尖った地形を見たのは初めてなんじゃないでしょうか。しかも美しい村じゃないんだね。花が枯れている。向こうも枯れている。で、こっち側が竹やぶか。うわ、虫がついていますね。何の虫だっけ、あれ。名前忘れたな。なんかすごい、竹の量えぐ。これどこまでも増殖していくからな、ほっといたら。竹だけで、もう村埋め尽くされそうな気しますね。昔やったわ、一回。なんか竹を村全体になんか生やしてみたっていう動画撮ったんですけど、もう本当にえげつないスピードでできましたからね、竹。で、こっちがもう一人のご自宅。ここは作ったばっかりなんだね。あ、若干あるわ、マイデザ。なんか村整備今から始めようかなって思って、出てやめちゃったのかな。ウェルカムトゥアワーパーティー、私たちのパーティーへようこそかな。12月22日、2012年11月8日登録ってめっちゃやってる。すごいな。ただアップデートされたの2016年だしな。一旦入ってみますか、こっちのお家に。しゃあ、まあまあ G しかいないっすね。まあというわけでですね、この子の葵ちゃんのお家に入る前に、こっちも竹やぶなんだな。てかマイデザすごい量あるのに、本当に全然使ってないのもったいないですよね。うわ、竹やぶのこの配置美しすぎない？配置めっちゃ美しいな。俺昔やった時すっげー適当に並べちまったからな。今でもちょっと後悔してるわ、あれ。さて、行きましょうか。おー、すごいいい感じですね。部屋が整っているわけなんですが、シンプルですね。かなりシンプルに作られています。どっか、タンスないか？これタンスにはならんよな。さすがに狭すぎるか。どうしよう。こっちから行ってみますか。いやでも隠し倉庫あるのいいよね。わ、ここはリビング、台所か。隠し倉庫。先にこやつを倒してからでいい。めっちゃ気になる。よし。なんかあるかな、面白いやつ。バレーのネット、クッキングヒーター。で、カラーボックス、マウンテンバイク、年越しそば、レモンダブルアイス、銀の虫トロフィー、勉強椅子、薄型テレビ。ほー、結構家具あるんだな。冷蔵庫、パキラ。あ、でも、こっから先は何もない感じか。
灯籠いいよね。コンビニのレジカウンター、まあ結構割愛して紹介しているわけなんですけれども、 OK、 特になんか目立った家具とかはなさそうな感じですね。いやーでも珍しいね、アップデートされた状態であるっていうのは。こっちの部屋、あ、和室になってる、めっちゃ綺麗じゃん。こっちは開くよね、ここ。おー、ナイス。プリンセスの服、魔法のランプ、サンタのジャケット。やっぱね、あの隠し倉庫自体できたのがね、つい最近なんで、アミーボプラスにアップデートされた時なんで、やっぱこっちの方が昔の飛び盛りだったら家具が入ってること多いですね。トリプルバナナとかもあるし、ストーブ、フルーツバスケット、パンケース、豚の貯金箱。あ、でもそこまでか。シーラン、一応家具分けしてるんだね、 ABC で。で、ここら辺は小物系か。あー、 OK です。ほら、よし。じゃあ早速左の部屋に行きましょう。左の部屋は、おー、ここは子供部屋かな。なんか子供部屋っぽい感じもするけど、家族2人と子供1人の3人家族かな。赤ちゃんとご両親2人みたいな。あ、めっちゃいい部屋じゃん。なんか家族愛が伝わる部屋ですね、これ。よく再現されてると思います。へえ、いいなぁ。なんか普通に村訪問みたいな感じになっちまってるな。上に行こう。上の部屋は？なんだこの部屋。ここはただある家具を置いていただけなのか、それとも兄弟で一緒の部屋を使っていたのか。どっちかっぽいですね。なんかこの制服とかコートとかを見た感じ、なんかそんな感じはしますが、こいつさっきから厄介だな。え、なんかなかなかこの村売るのもったいなくねえかって感じるんだけど。音楽とかある？特にないか。音楽、あ、でも結構入ってる。キケパリとか、キケ大名とか、アイリッシュソング、あ、これアイリッシュソングなんて名前だったんだ。キケジョンガラ、おー、いいじゃないですか。最後に下の部屋ですね。あー、下の部屋は浴槽か。うまいこと部屋作ってるな、そう考えたら。ちゃんとこの部屋はこう作ろうっていうのが明確に記されてて、すごいわかりやすいですよね。しかも朝顔とか育ててるんだ。子供のあれかな、夏休みの自由研究とかそういう感じなのかな。 OK、 じゃあ貯金額チェックしに行こう。さて、ホームセンターか。だとするならば、ちょっと先図鑑見ていい？図鑑最後の方が全然あれだな。魚も、あー、ジンベエザメで終わってますね。 OK、 よし、というわけで最後に貯金額をチェックしてみましょう。結構入ってる気するんだよね。引き出していく。おー、167万1893ベルですね。なんかまあローン返済し終わって、ちょっとベルが余ってきたかなみたいな感じですかね。よし、せっかくなんでもう一個紹介しましょうか。次のデータがどんな感じかわかんないけど。おーし、というわけでですね、2個目いきましょうか。あ、雑草生えてるし。おし、なんかすっごいロードが長くてビビっちゃったんですけど、なんとか始まりましたね。ビビった。レインボー村第3、この子はなんかめっちゃ服装おしゃれじゃない？すごいおしゃれでビビったんですけど。ワン村の富士山、富士山、2012年11月10日。マイデザとかも特に使ってるわけじゃないのにな。すごいおしゃれに感じますね。ロードマジで長すぎてビビった。任天堂とウィンディと郵便局か。
まあでもね、貯金は多分あんまりないんじゃないかななんて思ったりもしてるんですが、アプデ前だったんでね、売られたのが。おー、なんか、なんだこれ、クイズ形式か。なんか恐怖村だったらビビる一面だな、これ。なんでこの、何の関連性もないものが4つも置いてあるんだ、みたいな感じで。焦りますね。しかもなんか、中にめちゃくちゃ入ってるじゃん。これ出せばよかったのにね。結構もったいなくないですか？家具すごい持ってるけど、レジスターとか。普通に使えそう。服屋さんでも作れそうな感じなのにな。バナナの山。めっちゃ持ってる！え、なんで？あ、友達からもらったんか、これ。すごい友達からもらったけど、やっぱ自分、動物の森合わないわパターンですね。わかるわ。このポケモンとかもそうだったわ。昔ポケモンでさ、めっちゃ強いやつさ、始めた時にもらったんだけど、そいつ言うこと聞かなくて、なんかそいつ言うこと聞かないけど、適当に技出た時に勝てるよみたいな感じで、なんかそのポケモン使って無双してた記憶を思い出したわ、今。よし。というわけでですね、とりあえず、一旦、貯金額見てみますか。キャロラインちゃんいるじゃん。キャロラインちゃんマジ可愛いよな。最高に天使って感じ。お待ちかねの花火大会がスタートします。そういえば花火大会8月だもんな。いきましょう。最後に貯金額をチェックしていく、引き出し。あー、15万8000ベル。でもまあローン返済1回ぐらいならできるんじゃないですかね。あー、タヌキチにすらもう話しかけてないと。多分プレイ時間10時間もやってないぐらいですね。ここも師匠も空いてないし。あ、でも、夢見の館は空いてるんだ。へぇー。なんかさ、ここの先見たくない？俺めっちゃ思うことがあってさ、ここの視点変えれたらいいのにな、なんて、ちょっと思ったりもしてます。すごいいい景色じゃないですか、これ。前見れたらよかったのにな、と感じる時はありますね。まあ、というわけでですね、今回は、まあ、2つデータを紹介させていただいたわけなんですけれども、なかなか1個目のデータすごい良かったですね。まあ、そんな感じでね、紙データ探していきたいなと思っておりますんで、楽しみにしていってください。今回はこの辺で終わっておきましょう。じゃあな。